いやー、いい天気だ。なんだこれ。今日はね、サプライズで翼くんにたまにはね、いつも体張りまくってるので今日ぐらいうわと思って本当に喜んでくれる場所に連れてきてしまいました。絶対そんなことねえだろ。なんなんだよここ。いや風がね気持ちいいわ本当に。やけに空気澄んでねえかここ。いやだから今日わざわざ静岡はね編集者に運転してもらってきてんのよ。静岡なの？静岡。マジでやばいよこれ。てかさ、うん、こういうことするんだったらアイマックぐらい用意しろや。計画性皆無 YouTuber だからさ。どうや。いやまあちょっと景色が本当にヤバいところで有名なのよ。お前外したら崖とかやめろよ。いやいやそんなお前バカやん。たまにはねやっぱいつも体張ってまってますんで、僕がやっぱここはねぎらって翼くんを疲れ取ってあげようかなと思っておりますよ。ギリギリで目隠しですから、そこまでは楽しみにしててほしい。本当に言ってんの？マジで幸せだと思うよ。やだなぁ、YouTuber って。いや、お前、なんで疑ってんのこいつ最後まで。疑ってるよ。まあまあ、時間がね、あと5分くらいあるから、まあちょっとね、この辺で決まってんのよ。人が入れる時間っていうのは決まってて、基本的にさ、少数なのよ。入れるのが1回で。少数？じゃあ今日はちょっと、楽しんでもらえたら嬉しいでございます。はい、楽しみます。じゃあちょっとまだ時間が来るまでね、待機。はい、両足で持ってもらって。で、上からズボン履くから両足取って。はい、一応、右足上げてみます。まあ、俺分かったぞ。お前分かったぞ。なんかお前マジで覚えときゃ。もっともっともっとおい、でもお兄さんが丁寧に説明してくれてるから聞き方がね、プロフェッショナルだから。お兄さんの顔すらも分かんない。ガチでガチで絶景だからね。絶景絶景。お前ふざけんなよ。絶景やから。おお、かっけー。結構様になってますよね。うん、まあそうですね、割と。マスクが、いやー完璧だ、もう様になってる言うてるもん。見てこれ、来てるよ、来てるよ。まだ何か分かんないんだ、ここじゃ、正直。分かるよ、これ。どう考えてもあれだろ。マジでやばいよ、これ。多分ね、マジでいいと思う。似合ってるよね、マジで。めっちゃ似合ってますよ。傾向がマジで痺れる。触んな。よマジで景色いいわ。なんだこれ。てか景色見たいんだけど普通に。まだわかんないじゃん。だって何が起きるか、なんでそんな心配してんのかわかんないけど。わかるよ、これ GoPro だろ。舞台起動装置これ。進撃の巨人の。お前ほんと駆逐するぞお前。セキュリティどこいんだよ。何だわこれ。ダメだやめろ、バレな、落ちるよ。やったことねえぞ本当に。あ、翼さん来たぞ順番。うわもう絶対それだ。で、まあまあセキュリティまあまぜーとかないの。違う違う、外しちゃいましょう、そろそろ。どうぞ。いや、外していいの。いいよ。じゃあ待って、無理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 。いけますよね、今回。今回。いやいや、お兄さん、一回落ち着きましょう。無理だって。無関心のこと。最後最後最後。ちょ待って。いやガチで。いける、絶対お前ならいける。ガチで。絶対いける。ガチで。お前なら絶対いける。ガチで。ちょっと待って。いやマジで。うわ落ちた。いやマジ怖い。おい別れの言葉はなしか。うるせえ。お前。うわやば。うわガッファン応援、翼応援してくれてる、翼応援してくれてる。入ってると思わないねえ。どう感想は。触ってみろよ。震えてやがる。お前も飛べ。待って。お前も飛べ。いくら欲しい。金払うわ、金払うわ。いいよ、そういう歌にならないから。金払うわ。止まねえよ。俺は止まねえよ。止まねえよ、お前。お
前じゃ俺に飛ばすんじゃねえよお前。こっから飛び降りろお前。いい帰らせて、もう終わった。